おやろか、やるか。 The Sims 4でもわからんからどうしようかな。自分でシムの作成しようよ。なんかストーリーせっかくやしな。自分ですやろう。あー、これが初期シムの様々な設定。声までいけるの。声、歩き方までいけるの。歩き方なんてみんな一緒なんじゃん。そんな細かいところまでいける。まあ、最初はまあ男作ろうか。男でまあ大人作りたいよね。あ、若者作ろう。ちょっと人生を追いたいよね。これでいっちゃおうかな。最初やし俺作ろう。俺自分を作ろうぜ。俺そんな太ってない。筋肉はない、筋肉はない。で服装、なんで服装なん。いきなり服装いかんといてよ。スタイルルーク、ああこれあかん。なんかもうデンプレート、そんなんダメよ。俺はおしゃれを言っとくけど、髪の毛は黒。危ない危ない危なかった。のディテール、はあ、はあ、はもうこれよ。ヘア、ヘアスタイル大事やで。俺のヘアスタイルは下ろしてる感じ。いやまあこんな感じかな。違うよ、違う。あーぽい、近いかもです。アイデンティティね、これ。あー、そんなんも、そんな基本情報はこれで OK よ。 OKOK。 願望、願望、願望。いやでもジョークスターよ。音楽のジャンル、誰だって好きな色が必要です。色が好きなので黒、黒が大好き。はい、あ、違う違う違う、黒は嫌い、オレンジは嫌い、でもブルーは好き、ブラウンも好き、でもレッドは嫌いかな、ホワイト好き、ピンク普通かな、パープルも普通、グレーは好き、イエローも好き、グリーンも好き。おお、ナイス。街の変質者みたいな感じになってる。せっ、あ、ちょ、待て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 、せっかちじゃないよ。まあ、不器用とよく、あ、ちゃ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 、不器用とよく言われています。しかし天才、天才です。天才のアクティブ佐藤。なんで佐藤やねん、フルネームでいけや。ちょっと最初やからね、科学の力で赤ちゃんを授かりましょう。今これ言ったら大問題になるで。今科学の力で、こっからどういう風にゲームを進めていくんよ。どうしようかな、なんかいろいろやってみよう。じゃあチャンネルを見る、テレビを見よう。テレビ見ろって。まあエッグトーストでも食べようか。うーん、一人分。あとは、お、誰か来た、誰か来た。何これ、誰。家に帰す、さらなる選択肢、さらなる選択肢。面白い自己紹介しよう。来た、誰や。はーい、誰。お前テレビ見んなよ。どうもこんにちは、佐藤優作と申します。イエイ、バナナが腐っててさ、意味わからないよねー。笑ってるよ。ポロマイディバオショーグ、ショーグ、お前、え、何しに来たん。いや待ってるよ、まだ、え、まだ待ってるけど、この外で、え、外で待ってますが、いいの、いいの、外で待ってるよ。いやいや、ちょ、え、待ってるんじゃん、外で。何何何、気持ち悪っ。え、金も。しかも作ったやつ食べんと置いてるし。何これ。食べようよ。お前作って満足するタイプのやつか。作って、何してんの。作って、それを食べる前に、シャワー浴びて。気持ち悪い行動パターン。シャワー出るの遅いから。入ってきた入ってきた。入ってきた。入ってきた入ってきた。食べて。入ってきたよ。え、ちょ待って、独身かどうか聞こえよ。独身かどうか。
教えて。あはん。優作はサマーが独身だと知りました。なんか持ってきた。なんか持ってきた。ありがとう。ありがとう。あれ？ありがとう。これ食べていいの？食べていいのこれ？食べていいの？一つ取ろうよ。一つ取るよ。ありがとう。ごちそうさまです。なんでそこで食べるん？女の人ここにおんのにさ。ほら、しびれ切らしてさ、隣来てくれたやん。なんかこいつ、不快？なんてひどいやじ。言う？思うな、そんなこと。顔に出すな。最低やな、俺。女の人がさ、作ってくれたケーキ食べて、隣で不快な顔にする？何してんねん。ドジ。ドジ。なんだこいつ。何をしたいん？そう、ほら、女の人がおんのにさ、ここに本持ってさ、どっか行って。何？お、隣座ろう。お、座る座る。いいね、この女の人と仲良くなりたい。ちょっと問題を訴える。何の問題なんか知らんけど。ちょっと、おしゃべりしよう、とりあえず。俺の、いろんなところを見てほしい。さあ、こんなになっちゃってさ、俺は捕まって、目の前で、目捕まってる人が見て、あそれで私はうんこ漏らしちゃって、ブラブラブラって。何してんのこいつ。女の人。女の人が立ち上がったと思ったら、急になんか腹筋しだしてんけど。キモ。こんな朝にこそ、誰もおらん時やからこそ、ジョギングするのが大切。ワンツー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 、ドンチュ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 、一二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 、ワンチュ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 、ワンチュ、あー疲れたー。はい、一二一二一二三、え、一二三、おい、ワンツースリーフォー、一二三フォー、一二三、はい、一二一、一二三、はい。サマー、このサマーって人と出会いたい。サマーおる？サマー、サマー、ラララサマータイム。出かけてみる？出かけることもできるよ。ジム、図書館、ナイトクラブ。え、ナイトクラブ行こうぜ、ナイトクラブ。行ってみたい。ブルーベルベット行こう。同行するシム。おー。ゴスカサンドラ行こうぜ。あ、でもサマーもいいね。サマーとカサンドラで行こう。ちょ、お前さ、二人で、三人で来てんのに二人で話すなよ。カサンドラ入れたれよ。ほら、すねてどっか行っちゃったやん。一緒に座ろう、みんな。カサンドラ、サマー、ちょっとお酒でもくれや。お酒くれよ。ん？なんか一緒にどっか行ったぞ、二人一緒にどっか行った。ん？こいつどこ行くん？何してんの？日の前行って、日に当たって、あったかいなーって言って。何段取ってね、気持ち悪い。ほら、ほら、こんなんするやん？こんなんしちゃうやん？変な人って。幸せ。しかもこれに幸せを感じてるっていう気持ち悪さ。でも誰もおらんしさ、帰ろか、家に、ちょっと。だって誰もおらんもん。しゃあないやん、誰もおらんねからさ。どこに電話してんの？何に電話してんの？あ、戻った。ここ。スーシングスリーパーはここです。はい。これでだいぶ豊かになったんじゃないか？さあ、というわけで、ザ・シムズ4をやりましたが、まあ、とりあえずこの主人公である
私、佐藤優作と申します。佐藤優作の人生をお送りいたしました。またこの後、次回、人を増やして、その人との関係も描いていけたらいいなと思います。ちょっとやり方は分かってきました。じゃあ、佐藤優作のトイレから失礼いたします。